味めちゃくちゃ濃いですねこれ。なんか独特の香りっていうか、クエってやっぱ肉々しいですね。そんなまだ大きいやつではない。これは3キロ台ですね。小型っすね。はい。11月いっぱいで禁漁に入るんですね。重たくないですね。油は乗ってるんですけどそこまで重たくない。うわ、身がしっかりしてますねやっぱ。シャキシャキ系だ。サンはそんなに強くないんですよ。食べやすいですね。奈良漬けもうまい。深海魚。そうです。ゼラチン質に覆われてなんかコラーゲンの塊みたいな。ゲンゲは初めて聞きましたね。地元では味噌汁によくするんです。あ、汁に。へーはい、ぬるぬるの状態で味噌汁がぬるぬるになるんですよ。ぬるみがあとろるんですね。みがかかっちゃう。はい、とろみがかかってる。イワシってあんまり言われないとわかんない、下手したらわかんないかもしれないですけど、でも若干こうなんていうの香りがあるというか、そうイワシの香りじゃないんですよね。はいそれが阿蘇海特徴ですね。あ、そっかいの。お店自体ははいいつオープンですか。2年半です。 2021年。そうですね。お店の名前がまずすごいかっこいいなと思っあて、りがとうございます。どんな由来というか、どんな由来さんガオステルとかほうほうほう、無我とかそういう意味。座ってるの忘れるぐらい、はいなんかお客さんは地元の方、県外の方とあとこのリゾートの泊まりに来られる方と地元の方とあとは京阪神方面からたまに東京とかからも。鈴木です。
続きをごま醤油につけてあります。握りの品数はちょっと多めじゃないですか、はい、今日特別に多いわけじゃないですよね。はい、その構成ってなんでその構成になってるんですか？食材がまあ豊かなんで、あれもこれも出したいってなると必然的にそうなっちゃうそれだけ恵まれた土地なんですね。本当四季を通してネタは本当あれ好きなんですね。はい、溶けますね、確かこれちょっと置いてるんですか？そうですね。これはもう2、3週間は出してます。カツオめちゃくちゃうまいですね。ありがとうございます。すごいしっとりしてるっていうか。内子の独特の香りというか、はい、これがなんか大人のおつまみ感があってすごく美味しいです。僕が育ったその丹後では湯がくっていうのが一般的で、生でセコガニを食べるっていう発想自体ないんですよね。どの多分家庭もそうですけど、はい、生の状態のこの内子と外子っていうのがすごい新鮮で一番驚きます。おいしい。確かに脂がある。どんどん脂出てきますね。
自然の恵みって感じの味。美味しい。海藻の味がすごいする。ここから北紫青森です。青森、北海道噴火湾のはい。でこの時期にこんなウニ食べれるんですか？そうなんですよ。この冬場に。はい。今の時期だけなんですよ。逆に？どれもやっぱり味濃かったですけど、和風が一番やっぱり強いですね。はい。最初からもう強いですね。そうですね。全然重くないっていうか、ちょっと大人な爪っていうか、こってりしすぎてない、ビターさすら感じる、大人の爪だ。メスの鮭をさばいて湯しもして松前漬けの調味酢につけて、はい、でその納豆昆布を漬け込む2、3時間です。昆布はもう皮目だけなんですね。はい。フォルムがすごい面白いですね。好きですね。なんでこの出し方なんですか？このまま食べても美味しくないっていう感じのもともとはなんか味を足さないといけないんですけど、でも油っ気がないんで油っ気足すわけにもいかないですし、はい、酢が一番合うのかなで、他の魚で結構やったんですけど、サワラとか、はい、鮭でやってみたら美味しかったんで。松前漬けって、はい、エキスっていうか、はい、味付けでいうと何が入ってるんですか？酢と酒と醤油とみりんぐらいです。あ、そうです、はい、でそこに昆布ですよね、松前漬け。昆布は後から表面にまぶして漬け込む感じなんです。これ筋子っすか？なんでこんな卵黄感があるんですか？もともとやっぱイクラ自体に脂があるってことですか？ありますね。ありますね。はい。隠し味入ってるとか。そうですね。隠し味。なるほど。秘密の何かが。はい、卵かけご飯をイメージした
いや本当イクラの軍艦で火入れして半熟卵系はあるんですけど、筋子の状態でこの TKG 感が初っす。火入れするとチーズみたいになるじゃないですか、クリームチーズみたいな、そのニュアンスが入ってるんで、火入れイクラとかでこの感じが出るのってあるんですけど、生の状態でこの感じが出るのはここだけなんですよ。寿司ザボーさんのこだわってらっしゃるところってどんなところですか？私が単にお魚に惹かれてこっちに来たっていうのもあるので、やっぱり地元の魚を使って提供するっていうのが一番の売りというか、特定の魚がこの季節でピンポイントでこう出てきて、うなぎも食べれてクエも食べれてずれたりもしますけど島アジも食べれて、北の方にいるような毛ガニも食べれてボタンエビみたいなのも食べれてとか、いろんなものがここで取れるっていうのがやっぱりすごい魅力的なことだと。確かに種類も多いし、結構パンチ力のある、存在感のあるネタが結構季節で、4番バッターみたいなネタもたくさん取れるってことですね。今日やっぱりほぼ地物フルコースでいただいて、1貫目の鮭松前漬けと火を入れてるんじゃないかと思うぐらいの濃厚な筋子が結構グッときました。どれも美味しかったんですけど、遅くまで大将ありがとうございました。ありがとうございます。また来ます。ごちそうさまでした。失礼します。ありがとうございました。